What would happen to this world if the mouse was modified in some way and became an intelligent life form? What would happen to this world if mice eventually began to use fire and possess advanced weapons? This world can be confused and messed up. But God chose humans on this planet, not mice. And God modified the breed of human beings and made them the present human beings. Eventually, the human began to use fire and possess advanced weapons. However, humans might think like this. We are different from mice. But can you really say so? Can you confidently say that humans are different from mice? There is no difference between mice and humans. もしネズミが何らかの形で品種改良され知的生命体になったら、この世界はどうなるでしょうか。もしネズミがやがて火を使うようになり、そして高度な武器を持つようになったら、この世界はどうなるでしょうか。この世界は混乱に混乱を重ね、めちゃめちゃになってしまうかもしれませんが、神はネズミではなく、この地球では人間を選びました。そして神は人間を品種改良し、現在の人間にしました。その人間はやがて火を使うようになり、そして高度な武器を持つようになりましたが、人間はこう思うはず。私たちはネズミとは違うと。が、あなたは本当にそう生きることができるでしょうか。自信を持って人間はネズミとは違うとそう言い切ることができるでしょうか。ネズミと人間、ネズミと人間は何がどこがどのように違うというのでしょうか。広志林、浜松シティ、ジャパン。When we say enclosure, that is, to enclose something inside the walls, has two meanings. To put it simply, a wall has two meanings. One is an outer wall that prevents the invasion of enemies from the outside. The other is the inner wall, which does not let the people inside escape to the outside. As we know, every city-state in Mesopotamia was surrounded by walls. Then we ask ourselves if it was an outer wall or an inner wall. Of course, I, Hiroshi Hayashi, understand that walls in Mesopotamia were to prevent the humans who live inside the wall from escaping to the outside world. If you let them go, it will lead to unexpected situations and this earth will be corrupted in a state of chaos. If you can't understand this, just imagine a super rat that incorporates a DNA gene that controls intellectual ability. What would happen to this human world or to humans if such a super rat escaped from the cage and entered the human world? Eventually, the human world must be in turmoil. Or eventually, even wars between humans and super rats may most possiblybegin. In Mesopotamia, humans have been modified to be intellectual by God.
The DNA that controls the intellectual abilities of the gods has been incorporated into humans. Therefore, while the gods reigned in their respective city-states as their superiors, they could not send humans to the outside world, though there were many primitive humans outside. But never. That is the city now we call city-state of Mesopotamia. So, when the gods left this earth, they destroyed all city-states. But it was not because they wanted to destroy cities, but because they wanted to extinct humans. That is to say that they did it to kill all the dangerous life forms or humans who lived inside there.英語でエンクロージャー、つまり囲い込みというときには2つの意味があります。わかりやすく言えば壁ということになりますが、その壁には2つの意味があります。一つは外壁により外部からの敵の侵入を防ぐ壁、もう一つは内壁により内部の人間を外に逃がさないための壁。メソポタミアの都市国家はどの都市も周囲は壁によって取り囲まれていました。もちろんその壁の中に住む人間を外の世界に逃がさないためだったと私林浩司は考えています。逃がしたらそれこそ予期せぬ事態を招き、この地球は混乱状態になります。それが分からなければ知的能力を司る DNA 遺伝子を組み込んだスーパーラットを想像してみてください。そんなスーパーラットが檻から逃げ人間世界に入り込んだら、この人間世界はどうなるでしょうか。やがてその人間世界は大混乱に陥るに違いありません。それこそやがて人間とスーパーラットの戦争すら始まるかもしれません。メソポタミアの人間は神によって品種改良されました。人間に神々の持つ知的能力を司る DNA を組み込まれたというわけです。だから神々はそれぞれの都市国家に君臨しながらも人間を外の世界に出すことができなかったというわけです。もちろんそれまでに品種改良されていない原始的な人間はいたでしょうが、そうした人間はその壁の外にいたかもしれませんが、それがメソポタミアの都市国家ということになります。だから神々は地球を去るとき、その都市国家を破壊しました。が都市を破壊したのではありません。そこに住む危険な生命体、つまり人間を皆殺しにするために都市を破壊しました。広志林、浜松シティ、ジャパン。一般的にはメソポタミアの壁は外敵から、あるいは外敵の侵入からその都市国家を守るために作られたと説明されていますが、私林浩司の考え方は全くそれとは違います。真逆です。つまりメソポタミアの都市国家の外壁はですね、その都市国家に住む人間たちを外に出さないためにあったと考えています。いろいろその証拠があります。
例えば都市国家というのはこのように復元されていますけれども、都市国家の外には都市はなかったということですね。人間の居住区はなかったということ、それからそれぞれの都市国家は独立してそれぞれの神が君臨していました。ですから外敵など来るはずもないし、外敵などそもそもそのメソポタミアにはいなかったわけです。その周辺あるいは世界中には原始的な人間はいたかもしれませんが、問題なのは知的遺伝子を組み込まれた人間たちです。知的遺伝子そのものは優先遺伝しますから、一度外に出すとそれこそ大変なことになります。それをメソポタミアの都市国家の神々は知っていたということになります。つまりメソポタミアのあの都市国家の壁はその内部に住む人間たちを外に出さないために建造されたというふうに私林浩司は考えています。人間はあくまでも頭のいい奴隷だったということです。そういう前提で考えるとメソポタミアの都市国家にまつわる謎が次々と解けていきます。今からおよそ4000年ほど前、アヌ王以下天の神々がこの地球を去るとき、天の神々はメソポタミアの都市国家を破壊しました。当然核兵器が使われたと考えられます。またその痕跡が残っています。となると第一の疑問は、何のために都市国家を破壊したかということなんですね。でその結果、その都市国家に住む人間たちは、犠牲になったというわけですが、本当にそうなのかというのが疑問の第一です。というのは、人間を殺すためだけならばですね、核兵器など使わなくても他の方法があったわけです。また都市国家そのものを破壊するということであるならですね、無慈悲にも人間を殺す必要はなかったわけです。人間を逃がせばよかったわけです。ところが天の神々は都市国家を破壊するときに都市国家を粉々にした。ではその目的は何かということになりますと、つまりは人間そのものが目的であったということになるのではないでしょうか。もちろん品種改良されていない原始の昔から徐々に徐々に進化してきた人間はいたことでしょう。つまり旧石器時代並みの人間はいたことでしょうが、しかしそうした人間は脅威ではなかったわけですね。天の神々が恐れたのはですね、いわゆる神々的な知能を持った人間だったわけです。ですから神々はこの地球を去るときに、いわゆる品種改良された知的生命体である人間を、つまりは抹殺したということになるわけです。ですから例えばですね、メソポタミアの都市国家の復元図を見てもですね、あの都市国家の周辺には人間が住んだ形跡がないんですね。都市国家の中はぎっしりと、住居らしきものがある。しかし都市国家の外は全く何もない、そうした謎もですね、今私が皆さんに話したようなことを考え合わせるとですね、解けるということになるわけです。わかりやすく言えばですね、奴隷としての、つまり人間は作られた、しかしその人間には知的遺伝子を組み込んでしまったということなんですね。つまり冒頭で説明しましたように、スーパーラットのようなラット、つまり人間を作ってしまったというわけです。ですから天の神々はこれはまずいぞということで、つまりは人間を抹殺する、なかんずく知的な能力を持った人間を抹殺するためにですね、つまりは都市国家を破壊した、
それが目的ではなくて、その都市国家を破壊しながらそこに住む知的人間を抹殺したということになるわけです。またそう考えるとですね、メソポタミアの都市国家に君臨していた神々は誰一人亡くなっていない、死んでいないという謎も解けるということになります。つまり天の神々が都市国家を破壊したのは、都市の、まあ、いわゆるその建設物を破壊したのでもなければ、また神々を対抗する神々を殺したわけでもなかったということです。天の神々が殺したかったのは、まさしく知的能力を持った人間だったというわけです。続く動画の中でその人間の愛かを聞いていただければ嬉しいです。Zechariah Sitchin wrote in the book The Earth Chronicles as follows: 2029 BCE, Ibbi-Sin replaces Shu-Sin. The western provinces increasingly to Marduk.紀元前2029年、イッピシンはシュウシンを置き換えた。西側の地域はさらにマルドックのものとなった。2024 BCE, leading his followers, Marduk marches on Sumail, enthrones himself in BabylonFighting splits to central Mesopotamia. Nippur's holy of holies is defiled. Enlil demands punishment for Marduk and Nabu. Enki opposes, but his son Nergal sides with Enlil. 紀元前2024年、彼のズサを引き連れ、マルドックは自らをバビロンの王となし、シュメールを更新した。戦闘は中央メソポタミアへと広がった。ニプールの聖地の聖地は汚された。エンリルはマルドックとナブを罰することを要求したが、エンキはそれに反対し、エンキの息子のネルガルはエンリルの側についた。As Nabu marshals his Canaanite followers to capture the spaceport, the great Anunnaki approve of the use of nuclear weapons. Nergal and Nirruta destroy the spaceport and the errant Canaanite cities. Nabu はカナン人のズサを率いて宇宙空港を奪還しようとしたとき、偉大なアヌンナキは核兵器の使用を承認した。ネルガルとニルヌタは宇宙空港とカナンの都市を破壊した。2023 BCE, the winds carry theradioactive cloud to Sumail. People die a terrible death, animals perish, the water is poisoned, the soil becomes barren. Sumail and its great civilization lie prostrate. Its legacy passes to Abraham's seed as he begets at age 100.A legitimate heir, Isaac. 紀元前
2023年、風は放射性の雲をシュメールへと運んだ。人々は恐ろしい死に方をした。動物は死に絶え、水は毒となった。土地は荒れ地となった。シュメールとその偉大な文明は消えた。その遺産は正当な相続人としてアブラハムの種へと引き継がれた。広志林、Hammamet City, Japan。On the land of smell, fell a calamity, one unknown to man, one that has never been seen before, one which could not be withstood, a great storm from heaven, a land annihilating storm, an evil wind.Like a rushing torrent, a battling storm joined by a scorching heat. By day it deprives the land of the bright sun. In the evening the stars did not shine. The people, terrified, could hardly breathe.The evil wind clutched them, does not grant them another day. Mouths were drenched with blood, heads wallowed in blood. The
face was made pale by the evil wind. It caused cities to be desolated, houses to become desolate, stores to become desolate, the sheep folds to be emptied. Smells rivers it made flow with water that is bitter. Its cultivated fields glow with, its pastures glow withering plants. High-tech nuclear warfare in ancient time. It's some more evidences. Allahu Akbar! In search of Ancient Aliens website writes as follows. Was Earth ever inhabited by a very advanced civilization, if not by aliens, in the distant past? Were there beings of considerably higher intelligence, perhaps much higher than ours, ever on this planet? The question has been put forward time and again, and each time it has been ridiculed by the mainstream scholarship no end. Each time the statement has made a dead-end thought process in form of a very sanitized view of the world. The following translations have been published by the foremost expert on Sumer professor, Samuel Kramer.人類がまだ黎明期にあった頃の遠い遠い昔、メソポタミア、そしてインダスバリーで核戦争はあったのか、それともなかったのか。シュメールに残されたタブレットにはこんな一節があります。広し林浜松市ジャパン。On the land of smell fell a calamity, one unknown to man, one that had never been seen before, one which could not be withstood.A great storm from heaven, a land-annihilating storm, an evil wind like a rushing torrent, a battling storm joined by a scorching heat. By day it reprived the land of the bright sun, in the evening the stars did not shine. The people terrified,could hardly breathe. The evil wind clutched them, did not grant them another day. Mouths were drenched with blood, heads wallowed in blood. The face was made pale by the evil wind. It caused cities to be desolated,Houses to become desolate, stores to become desolate,
the sheepfold to be emptied. Smells rivers it made flow with water that is bitter. Its cultivated fields grow weeds. Its pastures grow withering plants.シュメールの地で人間がまだ知らぬ大惨事が起きた。まだ人間が見たこともない大惨事である。人間が抵抗することもできない大惨事である。天から巨大な嵐が起き上がり、大地を滅ぼした。突進するような激流のような邪悪な風、焼けつくような熱を伴った荒れ狂う風。昼までにそれは輝く太陽を奪い、そして夕刻には星々の輝きを奪った。人々は恐れ、呼吸することもできなかった。邪悪な風は人々をつかみ、そして人々はその翌日まで生きることはなかった。人々の口は血で詰まり、頭からは血が吹き出た。人々の顔は邪悪な風で青ざめ、それは都市を破壊し、家々は荒廃した。家屋は崩壊し、羊小屋は空になった。シュメールの川は苦い水となった。畑には水草が生えるようになり、牧草は枯れ果てた。千曲学芸文庫、シュメール神話修正、杉勇、尾崎通る訳より。ウルの滅亡愛歌。彼は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。野牛は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。諸国の主は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。エンリルは聖堂ニッポールを見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。彼の妻ニンリルは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンリルはそこの家、木、ウルを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ケシュの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンマフはケシュにある彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。維新の人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。任維新は聖堂エガルマフを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ウルクの地の貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。イナンダはウルクで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ナンナルはウルで家を見捨てた。彼の羊小屋は
殻になってしまった。シンはエキシュヌガルを見捨てた。彼の羊小屋は殻になってしまった。彼の妻ニンガルは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は殻になってしまった。ニンガルは彼女の清らかな絵柄神殿を見捨てた。彼女の羊小屋は殻になってしまった。エリドゥの野牛は彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は殻になってしまった。延期はエリドゥで彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は殻になってしまった。ニン・アシュテはララクで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。シャラはエマフ神殿を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。ウサハラはウンマで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ババはウルクッガを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。清らかなバガラ、彼女の小部屋を彼女は見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。彼女の息子アブババは彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。アブババはアグエンナを見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。清らかな神殿の守護神は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。守護神はエタルシルシルを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ラガシュのオーナは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ガトームルドーグはラガシュで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。シラランの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。大いなる貴婦人はシラランで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。キニル社の貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ドゥム・ジャブズはキニル社で彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ガバの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンマルはガバの聖堂を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。彼の羊小屋は空っぽになってしまった。それを嘆く声を上げて彼は悲しんでいる。何々の野牛はもはや牛小屋にはいないのだ。尊い牛小屋はもはやいなくなってしまった。それへの返し歌である。ああ町よ、お前を嘆く哀歌が激しい。お前を思って哀歌が、ああ町よ激しいことだ。彼の破壊された良い町を嘆く哀歌が激しい。彼の破壊された町ウルを嘆く哀歌が悲しい。お前を思って
愛かが、ああ、町よ、激しいことだ。彼の破壊されたウルを嘆く愛かが激しい。お前を嘆く激しい愛かを涙する主は、一体いつまで続けるのだろうか。お前を嘆く激しい愛かを涙する人何なるは、一体いつまで続けるのだろうか。こうしてメソポタミア文明は終焉を迎えるところとなりました。The Book of Ezekiel, Chapter 1-4. And I looked, and behold, a shaping wind came from the north, and a great cloud on it.And there was brightness round about it and gleaming fire, and in the midst of it, as it was the appearance of amber in the midst of the fire, and brightness in it. 私は見た。激しい風と大いなる雲が北から来て、その周囲に輝きがあり、絶えず火を吹き出していた。その火の中に琥珀のように輝くものがあった。では画面を見ながら説明します。メソポタミア、まあ、古代メソポタミアではですね、何やら大変なことが起きてたようですね。で、それはですね、こうしたまあ遺跡の周辺を見て私は気がつきました。まあ一見しますとね、ただ単なる砂漠のようですけども、コントラストを上げたり、ガンマを下げたり、あるいは明度を下げたり上げたりしますと、このような円形模様が浮かんできたわけです。これはウルです。プアビの、女王プアビのいたところですね。これがウルクです。まあ、イシュタールの本拠地ってことになるわけですけどね。ギルガメッシュ物語もここで生まれました。これがウルクです。で、やはりウルクにも、まあ、メイドアを上げたり、やっぱり同じように、こう、工学的処理をしていますと、このような奇妙な円形が浮かんできます。で、この直径が 3.1 キロありますからね。で、それ全体にまた外への方へ、まあ、放射線状に広がっている様子も、わかります。で、これがウルクなんですけどもね。一体この、まあ、円形の、その、なってますか、地上に描かれた模様は何かということになるわけです。ニプルっていうのは、ゼカリア湿地によればですね、まあ、宇宙、まあ、いわゆる司令コントロールセンターがあったのが、このニプルだというふうに、まあ、ゼカリア湿地は説いています。そして、宇宙空港が、その北方にあります、シプールであると。まあ、ゼカリア湿地はそのように説いています。で、このニプルをですね、もう調べていたときも、やっぱり、その円形模様が浮かんできたわけです。まあ今この赤いところで示したところがニプールです。で、現在はこのような、まあ廃墟といいますか、遺跡になっているわけですけどもね。まあかつては広大な都市が、まあ、栄えていたものと思われます。で、このニプールがまあ司令コントロールセンターであったと。まあそういうことなんですね。そしてシプールがその、いわゆるまあハブ空港といいますかね、宇宙への空港であったというふうにまあ、湿地は説いています。まあこういうまあ遺跡を見ていますといろいろ考えさせられますけどもね。まあ何かの、はい、目的があってこういう建物が建てられたということになるわけです。これがまあそのゼカリア湿地の本ですがね、ある方がですね、これ送ってくださった本ですけども、その中にまあこの1ページにこれが出てるわけですね。そしてこの、円の中心にあるのが、ニプールです。で、やや左上の方にあるのがシプールですね。で、この、何かこう、それぞれの遺跡に関係があるのかなってことで、まあ、調べてみようと思いましてね。で、
まあ、とっかかりは、ゼカリア・シッチンのこの本って言いますか、このページだったわけです。で、シパール、シュルパック、それからラルサ、てか、バッド・ティービーラですね、それからエリドゥっていうふうに調べていったわけです。で、ただ、現在はですね、いわゆる Google で見て調べられるような状況ではないんですよね。全く、まあ、跡形もなく消えてしまった遺跡っていうのもありますからね。ですから、まあ、場所を特定するのが大変、まあ、苦労しました。まあ、Wikipedia の方ではね、そういった論文も出ていまして、場所が座標で示してありましたので、で、そこを、で、調べたのが、調べました。で、まあ、左側の、ゼカリア・シッチンの、本の1ページです。で、右の方はですね、私は実際に点を取ってみましてね、そしてこう、繋いでみたんですけども、この、やっぱり、ラガシュなんかもそうですけど、位置が、まあ、ずれてるのか、それはどういうふうかわかりませんけども、ゼカリア・シッチンの、この、解いてる、いわゆるまあ、ラインとは、一致しませんでした。が、しかしですね、やっぱりこのシパールを見ていただきたいんだと思うんですが、一見して何もないように見えるでしょう。ところがですね、まあ、工学的処理をしていますと、なんとなくこう、円形の、なんて言いますか、地形が浮かんでくるわけですね。で、まあ、これは以前ですね、エリドゥで調べたときにそういう仮説を立てたんですけども、これはですね、いわゆるまあ、古代メソポタミアにおいてですね、いわゆる核戦争と言いますか、核攻撃があった、その痕跡ではないかと私は考えています。まあそういうまあ仮説に基づいてですね、あちこちの遺跡を調べてみたんですけども、まあ、ご覧の通り全部、そのすべてにこの円形のですね、まあ、なってますか、痕跡らしきものが浮かび上がってきたということなんですよね、わかりやすく言えば。で、ここはちょっとわかりにくいかもしれませんけども、まあなってますか、色がちょっと変化してるかなっていう感じですよね。それから全体にこう、楕円形のような形が見えるということです。これはシュルパックですね。まあ、ほとんど、まあ、何も残ってなくて、こうした、その、アーティファクトが、いくつか残ってるっていうような状況ですね。これ、シルパックですけども、この直径が22キロありますからね。で、こうしてしますと、綺麗な円が出てきますよね、これね。で、この円はどうしてできたのかということになるわけです。ラガシュです。で、このラガシュはですね、ちょっとわかりにくいかも。全体にこう円形っぽいのは見えますけども、この色がちょっと薄いところをこう、矢印で囲んでみましたけども、やはりこうなんて言いますか、一つこう、楕円形のような形が浮かび上がってくるということですよね。で、ラルサですね。で、これ白くぼんやりと見えるんで、これは砂嵐かもしれません。ちょっと特定はできませんけども、地形的なその模様なのか、それとも砂嵐によるものなのかはちょっと判別できませんでしたけども、一応、挙げておきました。で、これがラルサですけども、ウィキペディアに載っている、まあ、座標で見ますと、ここへ来るんですけどもね。で、いくら降りても何もないもんですから、まあ、廃墟以上に廃墟になってしまったということになりますね。で、こう、下の方、南方の方を見ますと、こうした円形のような模様も出てくるということですね。で、ウルクです。イシュタールの本拠地ですね。で、ここもですね、こうして光学処理していますと、なんとなく形が浮かんでくるんですよね。で、まあ、以前にも言いましたけども、核攻撃受けたのはモヘンジョダロ、インダスバリーのね、核モヘンジョダロだけっていうことになっていますけども、そうではなくて、この、メソポタミアでもやはりあったということですね。これエリドゥですね。延期の本拠地です。アダパーが作られたところですね。アダパー、すなわち旧約聖書のアダムです。で、これがまあ 0.7 キロで、城壁らしいものもいますから、ウルですね。ジョー・プアビのいたところです。ジョー・プアビのまあ骨も見つかっています。このウルなんかはまあ綺麗にこうなってますが、円形が出てますね。3.1 キロ。そして周りの方にもこうなってますが、やはりこう飛び散ったような飛び散ってますかね、放射線的にこうなってますか、ラインが伸びている感じがします。で、これらの線は何かですけども、もう言うまでもなく、核攻撃による、まあ、その痕跡っていうふうに、まあ、考えるのが自然じゃないでしょうかね。で、そのことを裏付けると言いますかね、ゼカリア・シッチンがですね、地球年代、The Earth Chronicles というのを、まあ、表しているわけです。で、その中の、まあ、一部分ですよね。全部は別のところで訳しましたので、また興味のある方はそちら見ていただきたいんですけども、で、2041年っていうふうに来るわけですけどもね、だんだん近づいて、現在に近づいてくるんですけど、2038年。そして、2029年ですね。で、まあ、メソポタミア、バビロニア中心の歴史が進んでいくわけです。そして2024年から3年にかけてですね、こうした興味ある文章が出てくるわけです。アヌナンキは核兵器の使用を承認したと。
ね、いわゆるまあ、カナン人たちがですね、宇宙空港を取ろうとした時に核兵器の使用 を許可して、そしてその翌年ですね、23年に、風は放射性の雲を湿ると運んだと、そのために動物は死に、水は毒となったというふうに書いてあるわけです。ということは2023年に、行年から2023年にかけて、どうやら核兵器が使われたということになるわけですね。これはあくまでもゼカリア・シッチンがですね、メソポタミアに残っている、まあ、いわゆるクレイタブレットをですね、解読してこのような年代記を書いたということなんですね。で、これは私の方で調べたんですけども、このインダス文明のね、流れを、まあ、掴んでみたんですけども、こうした奇妙な、いわゆるまあ、セラミックフィギュアが見つかってるわけですね。で、このインダスバリーの、まあ、インダスバリーっていうのはハラッパ、モヘンジョダロ含めて、これ全体をもね、インダスバリーって言うんですけど、ね、インダス文明ですけども、で、これはモヘンジョダロですね。いわゆる死の丘という意味だそうですけども、かつては広大になってますか、こうしたまあ、都市が栄えていたわけですよね。で、最近の、なってますか、調査によりますと、モヘンジョダロというのは7層に、こう、上へ積み重ねられて作られた都市だそうですね。で、これはモヘンジョダロです。で、シッチンの説が、まあ、正しいかどうかということをちょっと裏付けるためにですね、私の方から調べたモヘンジョダロの歴史というものを皆さんにお見せしたいと思います。で、まあ、シッチンは2024年に核兵器の使用を、させ、まあ、したわけですよね。23年には、いわゆる、まあ、死の灰が飛んできたということですからね。で、その後、イシュタールに、第三地域、すなわち、モヘンジョダロ周辺の、インダスバリーの支配権を、いわゆるイナンネ・シュタールに渡したということなんですね。それは、シッチンのタブレットの方にそう書いてあるわけです。実際、じゃあどうだったかと言いますと、インダスバリーにこうしたゾーンがいっぱい作られているわけです。これはみんなイシュタールになんだったということは私が証明いたしました。で、これがまあ、こうしたゾーンが作られているわけですね。いわゆるまあ、シュメールの、イシュタールゾーンとまあ、一致したということです。それでこの年代の分かっている、まあ、テラコッタですね、これ集めてみました。たくさんゾーンは見つかっているんですけどもね、みんなその、やっぱり年代測定がなされているというわけではありませんのでね。ですから、年代がしっかりとしているものをこうして選んで、まあ、各博物館にあるね、テラコッタの中からこうして、まあ、ランダムに選んでみました。で、この、いわゆるまあ、テラコッタはこれはまあ、イシュタールになんなってことになるわけですけども、こうした像がですね、どのように並ぶかということを調べてみたわけです。で、まあ、今その、皆さんにその歴史を見ていただきますけども、モヘンジョダロが栄えたのは紀元前2500年から1800年ぐらいなんですね。そして突然、紀元前1800年ぐらいに、まあ、消えてしまうわけです。で、先ほどその年代の分かっている、テラコッタをこのように並べてみますね。そうしますとですね、まあ、シチンがタブレットを解読した年代とほぼ一致するわけですよね。わかりやすく言えば。で、まあ、その2500年以前にテラコッタが頻繁に作られたこの時期に、イシュタール・イナンナがインダスバリーに入ったというふうに考えられるわけです。そして、インダス文明が栄えて、紀元前1800年頃に突然、まあ、滅ぶわけですね。まあ、インダス文明というのは、核兵器によって、まあ、滅んだというのが、まあ、一般的な説ですね。放射性物質が、まあ、残留物質が今でも観測されています。ですから、まあ、その流れとしては、2000年頃にね、2000年から1800年頃にかけて、まあ、核兵器が使われた可能性は非常に高いということですよね。まあ、シチンの年代と私が、調べた年代とややずれてますけどもね。まあ、こうして2、300年ずれてるってことになるんでしょうかね。こうして見ますと、この円形模様は何によってできたか、もう、回りくどい言い方ありますね。まあ、ここでも、メソポタミアでも、核兵器が使用された可能性が非常に高いってことですよね。でないと、この円形模様はどうしてできたかってことを説明できないと、まあ、私の説は否定できないんじゃないかと思います。で、まあ、ちょっと、そういった、まあ、驚しい写真を一緒に並べてみましたが、こうして、まあ、円形模様が、まあ、痕跡として現在残っている。すなわち、メソポタミアでは、何やら恐ろしいこと、すなわち、核兵器を使ってですね、こうした都市がある時期次々と破壊された可能性があるということですね。これはエリズです。円形の本拠地ですね。で、中央やや上に直角の城壁が見えますね。そしてそれを取り囲むように円形模様があり、そしてその放射線状に線も伸びていると。まあ、これをどういうふうに解釈したらいいかというとしても、強力な爆発物がここで使われたということです。
で、これがバッドティビラですけども、今はこのような状態ですね。で、シパールもそうですね。で、ラガシュもそうですね。まあ、ほとんど何も残ってないということです。わかりやすく言えばね。マウンドが残ってるかなっていう感じで、遺跡が残ってる。まあ、これからね、発掘が進めば話わかる、わかるでしょうけどもね。シルパックもそうですね。で、これがエリドゥですけども、アブシャレンっていうふうにも呼ばれています。まあ、このマウンドが残ってるだけですから、ウルはね、ジグラートが残ってますから、まあ、このような巨大な遺跡として今、認識できるわけですね。これはウルクです。まあ、こういう、ウルクも巨大な、いわゆる都市国家だったようですね。ニプールですね。で、この、いわゆる宇宙指令センターのあったところがニプールだということです。メソポタミアでは核兵器が使われた可能性が非常に高くなってきたという話です。Thank you very much for watching and see you again next time. Bye! The first tablet by Zakaria Sitchin. The words of the Lord Enki, firstborn son of Anu, who reigns on Nibiru. With heavy spirit I utter laments, laments that are bitter fill my heart. How smitten is the land, its people, delivered to the evil wind, its stable abandoned, its ship holds emptied. How smitten are the cities, their people, piled up as dead corpses, afflicted by the evil wind. How smitten are the fields, their vegetation withered, touched by the evil wind. How smitten are the rivers, nothing seems anymore.Pure sparkling waters turned into poison. Of its black-headed people, Shumel is emptied. Gone is all life. Of its cattle and sheep, Shumel is emptied. Silent is the hum of churning milk. In its glorious cities,Only the wind howls. This is the only smell. The temples whose heads to heaven arose by their gods have been abandoned. Of lordship and kingship, command, there is none. Scepter and tiara are gone. On the banks of the two great rivers,Once lush and life-giving, only weeds grow. No one treads the highways, no one seeks out the roads. Flourishing Shumel is like an abandoned desert. How smitten is the land, home of gods and...Man.第一のタブレット延期の失われた書 by ゼカリア・シッチンより延期王の言葉延期つまりアヌの第一の息子ニビルに君臨した延期重厚な精神とともに私は嘆きを口にするそしてその嘆きはひどくも私の心を満たす邪悪な風によって運ばれその土地その人々はいかに打ち叩かれたことかその小屋は見捨てられその羊小屋は空になった。邪悪な風によって死体が
積み重ねられた。都市や人々はいかに打ち叩かれたことか。邪悪な風によって触れられた畑や作物はいかに打ち叩かれたことか。輝く水は毒に変わり、川という川は打ち叩かれ、今やその川の中には何もない。シュメールは空になり、黒く変色した頭を持つ人々はすべての命を失った。ミルクを攪拌する音も今はなく、シュメールの家畜や羊は空になった。その栄光の都市にあるのは風があるのみ、死の匂いがあるのみ。神によって建てられた天に伸びる寺院は今や見捨てられた。そこにあった神権も王権も今はなく、王が持つ尺も王冠も今はない。二つの偉大な川の土手も、それはかつてはみずみずしく命の源であったが、今は足が生えるだけ。今や道を歩く者もいない。道を探し求める人もいない。あの栄えたシュメールは今は見捨てられた砂漠。神と人の故郷、その土地はいかに打ち叩かれたことか。広し林、浜松シティ、ジャパン。ハイテクニュークリアウォーフェアin ancient time, it's some more evidences. Allahu Akbar! In search of ancient aliens website, writes as follows. Was Earth ever inhabited by a very advanced civilization, if not by aliens, in the distant past? Were there beings of considerably higher intelligence, perhaps much higher than ours, ever on this planet? The question has been put forward time and again, and each time it has beenridiculed by the mainstream scholarship no end. Each time the statement has made a dead-end thought process in form of a very sanitized view of the world. The following translations have been published by the foremost expert on Sumer professor Samuel Kramer.人類がまだ黎明期にあった頃の遠い遠い昔、メソポタミア、そしてインダスバリーで核戦争はあったのか、それともなかったのか。シュメールに残されたタブレットにはこんな一節があります。広し林、浜松シティ、ジャパン。On the land of Smell fell a calamity, one unknown to man, one that had never been seen before, one which could not be withstood. A great storm from heaven, a land annihilating storm, an evil wind like a
rushing torrent, a battling storm joined by a scorching heat. By day it replieved the land of the bright sun. In the evening the stars did not shine. The people, terrified, could hardly breathe. The evil wind clutched them, did not grant them another day. Mouths were drenched with blood, heads wallowed in blood. The face was made pale by the evil wind. It caused cities to be desolated, houses to become desolate, stores to become desolate, the sheepfold to be emptied. Smells rivers it made flow with water that is bitter. Its cultivated fields grow weeds. Its pastures grow withering plants. シュメールの地で人間がまだ知らぬ大惨事が起きた。まだ人間が見たこともない大惨事である。人間が抵抗することもできない大惨事である。天から巨大な嵐が起き上がり、大地を滅ぼした。突進するような激流のような邪悪な風、焼けつくような熱を伴った荒れ狂う風。昼までにそれは輝く太陽を奪い、そして夕刻には星々の輝きを奪った。人々は恐れ、呼吸することもできなかった。邪悪な風は人々をつかみ、そして人々はその翌日まで生きることはなかった。人々の口は血で詰まり、頭からは血が吹き出た。人々の顔は邪悪な風で青ざめ、それは都市を破壊し、家々は荒廃した。家屋は崩壊し、羊小屋は空になった。シュメールの川川は苦い水となった。畑には水草が生えるようになり、牧草は枯れ果てた。千曲学芸文庫、シュメール神話修正、杉勇、尾崎徹訳より。ウルの滅亡哀歌。彼は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。野牛は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。諸国の主は彼の牛小屋を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。エンリルは聖堂ニップールを見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。彼の妻ニンリルは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンリルはそこの家キウルを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ケシュの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンマフはケシュにある彼女の家を見捨てた。彼女の
羊小屋は空になってしまった。維新の人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。任維新は聖堂エガルマフを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ウルクの地の貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。イナンナはウルクで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ナンナルはウルで家を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。シンはエキシュヌガルを見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。彼の妻ニンガルは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンガルは彼女の清らかな絵柄神殿を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。エリドゥの野牛は彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。延期はエリドゥで彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。ニン・アシュテはララクで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。シャラはエマフ神殿を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。ウサハラはウンマで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ババはウルクッガを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。清らかなバガラ、彼女の小部屋を彼女は見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。彼女の息子アブババは彼の家を見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。アブババはアグエンナを見捨てた。彼の羊小屋は空になってしまった。清らかな神殿の守護神は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。守護神はエタルシルシルを見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ラガシュのオーナは彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ガトームルドーグはラガシュで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。シラランの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。大いなる貴婦人はシラランで彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。キニル社の貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ドゥム・ジャブズはキニル社で彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ガバの貴婦人は彼女の家を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。ニンマルはガバの聖堂を見捨てた。彼女の羊小屋は空になってしまった。
彼の羊小屋は空っぽになってしまった。それを嘆く声を上げて彼は悲しんでいる。何々の野牛はもはや牛小屋にはいないのだ。尊い牛小屋はもはやいなくなってしまった。それへの返し歌である。ああ町よ、お前を嘆く哀歌が激しい。お前を思って哀歌が、ああ町よ、激しいことだ。彼の破壊された良い町を嘆く哀歌が激しい。彼の破壊された町ウルを嘆く哀歌が悲しい。お前を思って哀歌が、ああ町よ、激しいことだ。彼の破壊されたウルを嘆く哀歌が激しい。お前を嘆く激しい哀歌を涙する主は一体いつまで続けるのだろうか。お前を嘆く激しい哀歌を涙する人何なるは一体いつまでいつまで続けるのだろうか。こうしてメソポタミア文明は終焉を迎えるところとなりました。The Book of Ezekiel, Chapter 1-4. And I looked, and behold, a sweeping wind came from the north, and a great cloud on it, and there was brightness round about it, and gleaming fire, and in the midst of it, as it was the appearance of amber, in the midst of the fire, and brightness in it. 私は見た。激しい風と大いなる雲が北から来て、その周囲に輝きがあり、絶えず火を吹き出していた。その火の中に琥珀のように輝くものがあった。では画面を見ながら説明します。メソポタミア、まあ、古代メソポタミアではですね、何やら大変なことが起きてたようですね。で、それはですね、こうした、まあ、遺跡の周辺を見て、私は気がつきました。まあ、一見しますとね、ただ単なる砂漠のようですけども、コントラストを上げたり、ガンマを下げたり、あるいは明度を下げたり上げたりしますと、このような円形模様が浮かんできたわけです。これはウルです。まあ、プアビの、女王プアビのいたところですね。これがウルクです。まあ、イシュタールの本拠地っていうことになるわけですけどね。ギルガメッシュ物語。もうここで生まれました。これがウルクです。で、やはりウルクにも、まあ、メイドアを上げたり、やはり同じように、こう、工学的処理をしていますと、このような奇妙な円形が浮かんできます。で、この直径が 3.1 キロありますからね。で、それ全体にまた外への方へ、まあ、放射線状に広がっている様子も、わかります。で、これがウルクなんですけどもね。一体この、まあ、円形のその、なってますか、地上に描かれた模様は何かということになるわけです。ニプルっていうのは、ゼカリア湿地によればですね、まあ、宇宙、まあ、いわゆる指令コントロールセンターがあったのが、このニプルだというふうに、まあ、ゼカリア湿地は説いています。そして、宇宙空港が、その北方にあります、シプールであると。まあ、ゼカリア湿地はそのように説いています。で、このニプルをですね、もう調べていたときも、やっぱり、その円形模様が浮かんできたわけです。まあ、今、この赤いところで、示したところが、ネプールです。で、現在はこのような、まあ、廃墟と言いますか、遺跡になっているわけですけどもね。まあ、かつては広大な都市が、まあ、栄えていたものと思われます。
で、このニッポールが、まあ、指令コントロールセンターであったと。まあ、そういうことなんですね。そして、シップールが、その、いわゆる、まあ、ハブ空港って言いますかね、あの、宇宙への空港であったというふうに、まあ、あの、シッチンは説いています。まあ、こういう、まあ、遺跡を見ていますと、いろいろ考えさせられますけどもね。まあ、何かの、はい、目的があって、こういう建物が建てられたということになるわけです。これがまあ、そのゼカリア・シッチンの本ですがね、ある方がですね、これ送ってくださった本ですけども、その中にまあ、この1ページにこれが出てるわけですね。そしてこの、円の中心にあるのが、ニッポールです。で、やや左上の方にあるのがシッポールですね。で、この、何かこう、それぞれの遺跡に関係があるのかなってことで、まあ、調べてみようと思いましてね。で、まあ、とっかかりは、ゼカリア・シッチンのこの本って言いますか、このページだったわけです。で、シパール、シュルパック、それからラルサ、てか、ダッド・ティー・ビー・ラですね。それからエリドゥっていうふうに調べていったわけです。で、ただ、現在はですね、いわゆる Google で見て調べられるような状況ではないんですよね。全く、まあ、跡形もなく消えてしまった遺跡っていうのもありますからね。ですから、まあ、場所を特定するのが大変、まあ、苦労しました。まあ、ウィキペディアの方ではね、そういった論文も出ていまして、場所が座標で示してありましたので、で、そこで調べたのが、調べました。で、まあ、左がゼカリア・シッチンの、本の1ページです。で、右の方がですね、私は実際に点を取ってみましてね、そしてこう、繋いでみたんですけども、この、やっぱり、ラガシュなんかもそうですけど、道が、まあ、ずれてるのか、それはどういうふうかわかりませんけども、ゼカリア・シッチンの、この、解いてる、いわゆる、まあ、ラインとは、一致しませんでした。まあ、しかしですね、やっぱりこの、シパールを見ていただきたいんだと思うんですが、一見して何もないように見えるでしょう。ところがですね、まあ、工学的処理をしていますと、なんとなくこう、円形の、なんて言いますか、地形が浮かんでくるわけですね。で、まあ、これは以前ですね、エリドゥで調べたときにそういう仮説を立てたんですけども、これはですね、いわゆるまあ古代メソポタミアにおいてですね、いわゆる核戦争と言いますか、核攻撃があった、その痕跡ではないかと私は考えています。まあ、そういうまあ仮説に基づいてですね、あちこちの遺跡を調べてみたんですけども、まあ、ご覧の通り全部、そのすべてにこの円形のですね、まあ、やってますか、痕跡らしきものが浮かび上がってきたということなんですよね。わかりやすく言えば。で、ここはちょっとわかりにくいかもしれませんけども、まあ、なってますか、色がちょっと変化してるかなっていう感じですよね。それから全体にこう、楕円形のような形が見えるということです。これはシュルパックですね。まあ、ほとんど、まあ、何も残ってなくて、こうしたそのアーティファクトがいくつか残ってるっていうような状況ですね。これはシュルパックですけども、この直径が22キロありますからね。で、こうしてしますと綺麗な円が出てきますよね、これね。で、この円はどうしてできたのかということになるわけです。ラガシュです。で、このラガシュはですね、ちょっとわかりにくいかも。全体にこう 円形っぽいのは見えますけども、この色がちょっと薄いところをこう、矢印で囲んでみましたけども、やはりこうなんて言いますか、一つこう、楕円形のような形が浮かび上がってくるということですよね。で、ラルサですね。で、これ白くぼんやりと見えるんで、これは砂嵐かもしれません。ちょっと特定はできませんけども、地形的なその模様なのか、それとも砂嵐によるものなのかは、ちょっと判別できませんでしたけども、一応、上げておきました。で、これがラルサですけども、ウィキペディアに載っている、まあ、座標で見ますと、ここへ来るんですけどもね。で、いくら降りても何もないもんですから、まあ、廃墟以上に廃墟になってしまったということになりますね。で、こう、下の方、南方の方を見ますと、まあ、こうした円形のような模様も出てくるということですね。で、ウルグです。イシュタールの本拠地ですね。で、ここもですね、こうして光学処理していますと、なんとなく形が浮かんでくるんですよね。で、まあ、以前にも言いましたけども、核攻撃を受けたのはモヘンジョダロ、インダスバリーのね、核モヘンジョダロだけっていうことになっていますけども、そうではなくて、この、もしてメソポタミアでもやはりあったということですね。これエリドゥですね。延期の本拠地です。アダパーが作られたところですね。アダパー、すなわち旧約聖書のアダムです。で、これがまあ 0.7 キロで、城壁らしいものもいますから、ウルですね。女王プアビのいたところです。女王プアビのまあ骨も見つかっています。このウルなんかはまあ綺麗にこうなってますが、円形が出てますね。3.1 キロ。そして周りの方にもこうなってますから、やはりこう飛び散ったような、
飛び散っていますかね、放射線的にこうなってますか、ラインが伸びている感じがします。で、これらの線は何かですけども、もう言うまでもなく、核攻撃による、まあ、その痕跡っていうふうに、まあ、考えるのが自然じゃないでしょうかね。で、そのことを裏付けると言いますかね、ゼカリア・シッチンがですね、地球年代、The Earth Chronicles というのを、まあ、表しているわけです。で、その中の、まあ、一部分ですよね。全部は別のところで訳しましたので、また興味のある方はそちらを見ていただきたいんですけども、で、2041年っていうふうに来るわけですけどもね、だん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 近づいて、現在に近づいてくるんですけど、2038年。そして、2029年ですね。で、まあ、メソポタミア、バビロニア中心の歴史が進んでいくわけです。そして2024年から3年にかけてですね、こうした興味ある文章が出てくるわけです。アヌナンキは核兵器の使用を承認したと。ね、いわゆるまあ、カナン人たちがですね、宇宙空港を取ろうとした時に核兵器の使用 を許可して、そしてその翌年ですね、23年に、風は放射線の雲を湿ると運んだと。そのために動物は死に、水は毒となったというふうに書いてあるわけです。ということは2023年から2023年にかけて、どうやら核兵器が使われたということになるわけですね。これはあくまでもゼカリア・シッチンがですね、メソポタミアに残っている、まあ、